はい、陰極連盟速稼塾の久保でございます。今回の動画ですね、速稼塾の歩き方ということで、だいたい3ヶ月に1回更新してるんですけども、速稼塾に参加するとどういったポータルサイトが、提供されて、どのように、学んでいけるのかってことをですね、紹介したこれ動画になります。まずはね、画面を切り替えてやってみましょうか。はい、だいたい私の、動画っていうのは、40代以上の方がご覧になってるんですよね。ということで、アラフィフ企業という形で書いております。もう私もね、もう48歳ですね。ネットビジネスに参加した時は40歳だったんですけども、それまでは10年間ほど麻雀店を経営してたんですよね。広島市中区本通り 8-24 というね、結構広島の中でも大中心部だったんですけども、大体お店って立地が一番っていうじゃないですか。私の場合は最高の立地で、うまくいかなかったって、良い例ですね。だから立地ではないんですよね。特にインターネットの時代になって、どのようにネットで知らせていくかってことが勝敗の鍵を握ります。で、現在私は田舎の方でね、本当に、どこにいるのか分からないようなところでやってるわけですけども、この YouTube を通じて皆さんとつながることができて、 YouTube を通じてセールスができているってことになります。もちろんね、私もすでに商売っていうことよりもほとんど投資の利回りとか配当とかで生活してますんで、あんまりビジネスのための集客ってのはやってないんですけどね。ではちょっと見ていきましょうか。下の方見ていきますと、見出しがついてます。中央のね、黒い帯がありますけども、一番右側から読んでいきますよ。左側から、隠居 TV 5月って書いてますよね。次が FX です。 FX の5月、これも毎日配信で、暗号資産のことについてもお話しております。これ私の得意分野です。そして塾生の動画といいまして、速稼塾の塾生さんがこの動画を拡散してくださいというふうに希望すれば、ここで紹介するようになっております。で、こちら YouTube の攻略方法がまとめておりますので、YouTube をビジネスに使われる方は、こちらの方をご覧ください。でもね、YouTube をビジネスに使わないと敗北しますんでね、絶対 YouTube 使うように、YouTube のマスターになってください。放送局を自分で運営してるみたいなもんですからね。はい、次。体のステーキングってあります。暗号通貨の中でも、体のエーダっていうのはね、ものすごいパフォーマンスを出してるんですよ。今から参加しても遅くはありません。ただその前に、体のステーキングでどのようにね、体のが利益を私たちにもたらしてくれるのか、人類に利益をもたらしてくれるのかを実感してください。5日ごとにステーキングという報酬が入っていく、そんなことをここでまとめてます。これもね、速稼塾の塾生さんの、リピさんって方が体のステーキングをものすごくね、詳しく勉強して、こちらの方で紹介してくださってます。で、星マークがありますけども、星マークはあんまり関係ありません。星マークでちょっとね、こう仕切りを作って、その後の方を分けてるんですよね。この後の方はね、現在毎日のように更新はしてないんですけども、過去に更新していましたってことです。DeFi っていうのは、その暗号通貨のね、分散型金融っていう、ちょっと難しいですけどね、そちらの方の勉強になってます。ただ体のステーキングをやれば、この DeFi っていうのはほとんど必要ありません。熟成の動画っていうのがありますね。こちらの方も、熟成の動画の3って書いてますけども、パート1、パート2ということで、もうだいぶ溜まっちゃったんでね、パート3になってます。で、対談っていうのは、ズームですよね。ズームで定期的に、塾生さんや、塾生さん外の方と対談をするわけですけども、そちらの方、こちらの方に収納しております。で、FX5 月ってこちらの左側にありましたけども、過去の FX の記録も、FX、FX2 という形でまとめております。次は筋トレってありますよね。やっぱりね、お金持ちになろうと思ったら、体も鍛えてないと、途中で健康を壊してお金持ちになろうとしている活動が邪魔されちゃうことになります。ですんで、適度に体に負荷をかけて、筋トレ、そして体型を保つためのダイエット、こちらの方をやってください。こちらの担当も塾生さんで、ミスター M さんという方ですよね。もともと体重100キロ超えで速稼塾に来たんですけども、この活動を通じて今はね、ものすごくいい体になりまして、体重も10キロ以上減ってですね、本当に今、プロレスラーみたいな精神力を身につけております。で、筋トレ5月っていうのもありましたね。で、音楽チャンネルっていうのが、ここ2つ3つありますけども、これはね、ミュージシャンで弾き語りピアニストの松潤さんって方が、昨年の12月、速稼塾に参加してくださって、もう半年ぐらいになるんですけども、その方の提供するチャンネルです。更新頻度も結構ありますんでね、ご覧いただければと思います。現在は塾生さんの動画っていうところに、筋トレの部類も音楽の部類も入っております。はい、それで隠居 TV4 というのは、隠居 TV5 月の前の格納ですよね。だから過去の
ライブ動画になってます。で、下の方グーッと見るとまずは隠居 TV が出てます。5月18日、5年必須のスキルって書いてますけども、毎朝ライブ放送してるんですよね。そちらの方がこの左側の縦列でまとまってます。で、右側の縦列は塾生さんから提供されたものが、これ新潟速稼塾ですけどもね、新潟の速稼塾のナミさんって方が提供してくれてる動画ですけども、その方がですね、時事問題に関して取り組んでいるものを、こちらの右側の帯で私がねまとめております。で、体のことも書いてますし、塾生さんが収益化されましたよってこともここに書いてます。で、次回対談相手のこれ由美子さんとの動画ですよね。で、風俗アイドルさんと付き合った頃という私の体験です。それからこれね、これも塾生さんの体験ですけども、たった10日間で髪の毛がこうなりましたみたいなね、なんかね、なかなか表ではできないようなね、エピソードがこの右側の縦列であります。毎日だいたいこのね、左の1枚と右の1枚をセットで提供しているという形になります。で、 FX の5月にタグを移してみます。これは毎日 FX の相場解説をしてるんですけども、そちらの方を毎日最低1動画、多い時には2動画、3動画お送りして FX の勉強ができるようになっております。暗号資産、はい、これ5月18日どうなるビットコインというテーマでお送りしてますけどもね、暗号通貨に関して、あ、これも塾生さんの動画です。リップルを私の真似して決済したら得したっていう体験談を載せてくれてますよね。暗号通貨について、まあ、ニュース、そして私の考えを知りたい方はこちらをご覧いただければと思います。で、塾生さんの動画ありますよね。まあ、塾生さんが動画を作ると希望する方にはここで紹介することができますんで、アクセスアップ、そして自分のことをね、塾生さんに知らせる体験、きっかけになります。やっぱりどこにいても自分が有名になること大事ですからね。速稼塾の塾生さんも現在1000名以上いますんで、ここに掲載していただけると、まあ有名になるチャンスは開けてくるかなというところでございます。で、 YouTube のチャンネル、ここでは YouTube の講義、低アクセスでもちゃんと収益化できるようにプログラムを作っております。下の方から順番にやっていただければよろしいかと思いますね。10本ぐらい動画がまとまってると思いますね。で、体のステーキング、最後に紹介しますけども、これリピさんが作ってくれてますね。ステーキングによってどのように私たちに収益がもたらされているかをものすごくロジカルに透明性深く紹介してくださってます。個人的に私で言えばですね、1ヶ月半で70万円ぐらいの収益をいただいてます。まだまだこれ先がありますからね、下手すりゃ一生このペースで入ってきますからね、はい、ということでちょっと長かったんですけどね、速稼塾の歩き方紹介させてもらいました。まあ、ただね、速稼塾って今ここで紹介したことよりも本当に基本的なことをね、基本的なことを私との対話、動画のやり取りで進めていくこともできます。本当にね、今ゼロから稼ぎたいなって人は、まあ、最初にね、何をすればいいのか、そしてどういうことは我慢しなければならないのかってことを私とのマンツーマンのね、動画のやり取りで少しずつ学んでいただければと思います。スタートは本当にちょっとした変化なんですけども、それが後々大きな実りをもたらすと思います。私もね、最初はね、パソコンができなかったんで、やることって人のライブ放送にコメントを書いてですね、コメントを書いて目立つってことをやりました。そのうちにコメントを書いてる私のことを取り上げてくれるケースが増えてきて、そして私がね、一つのもの、ネットビジネスの一つのスキルで自己アフィリエイトってなんですけども、自己アフィリエイトを覚えた時に、すでにそこそこ有名になった私に自己アフィリエイトを教えてくださいっていうふうな、まあ、要望が上がってきた。それが私の最初の集客であり、売り上げになりました。ですんでね、できないことをやろうとするんじゃなくて、できることをしっかりやっていくことによって、だんだんできないことができるようになっていく、そんな領域を作ることができるんですよね。ということで、今回は速稼塾の歩き方をお送りしました。